アンサンブルコンテスト、指揮者なし、5分以内の演奏、チーム編成は8人以下、北宇治高校吹奏楽部総勢65人、選ばれるのはたった1組、新任部長初めての大仕事、特別編響けユーフォニアムアンサンブルコンテスト、代表をかけた校内オーディションが始まる。12月初旬演奏会兼オーディションを行います。今回私たちが参加するアンサンブルコンテストは3人以上8人以下1つの学校につき1編成までです。メンバーが決まりません。私とバリ中四重奏やるって言ったのに。やっぱり無理だよ。なあなあで済ますような子は嫌。状況が悪化している。部長はどう思いますか。まだまだだな。こういう少人数の演奏って意外な人が上手かったりして面白いですよね。私もコンクールに出たいって思ってもいいのかな。やるからには悔いのないよう全力でやりたい。吹奏楽部部長大前久美子、まだ慣れない。特別編響けユーフォニアムアンサンブルコンテスト、8月4日、新世代スタート。